ナンプラお兄さんが行くのはバンコクから近いビーチリゾートサメット島ここはバンコクの中心部から約4時間で行ける場所にあり週末にビーチで過ごしたい人から人気のある場所です一体どんな場所なのでしょうかナンプラお兄さんと一緒に行ってみましょう 僕たちはパタヤで一泊した次の日にサメット島にバスで向かいましたサメット島へ行くためには最初にヌアンティップピアに行ってから船に乗ります今ねサメット島に行くピアにね着きました。 でね、ここから船に乗って行きます。そうだね。帰りのチケットも今買ったような感じで。そうだね。あのね、行く時にね、買って行った方がね、ちょっと帰りの心配がないからね。そうだね。おすすめです。ちょっとバタバタだったけどね。うん、なんとかね、行けそうです。急に一と決めたから。うん。あのホテルもね。そう、いっぱいだったんだよね。そう、ああ、たまたまね、誰がキャンセルしたのか。うん、一つだけ空いてね、そう泊まれたんだけど。 これかな？乗れなかな？大きい船が来ましたね。結構ね。前回確かちっちゃい船でね。行ったから違う感じか。ここはねタイの人たちがね。すごいいっぱいでタイの人たちから人気がね。あるリゾートみたいですね。みんなね。なんかちっちゃいバッグ持っててまあ、1泊2日か200ぐらいで来てるのかな？しかもすね。多分僕で作れからね。

このサイズしかないや。出発しました。無事にね出発しましたね、えーあ。いい景色だ。すごい青い海がね広がってますね。これが最後のね多分ねあの海に入る前の,のそうだねラストチャンスだねきっと。これが。 あのペアだね何ペアだったけ無事にね海に行けましたねもうね本当に行けなくなるかなと思ってたんだけどね、うん、ラッキーでしたかなり行けなくなったら行けなくなったねもうなんかプレアファー見に行こうか <laughs> そうだねちがはし出資産だけど、うん、ちょっとギリギリで来れました、うん、皆さん来るときはねちょっとここは計画的にね来た方がいいですねそら<う>人気スポットみたいな 早いです。Yeah,

うんここで借りたよね前ね。百バーツって書いてある。百バーツって書いてある、ね。安い。早速ね借りていきます。今ねバイクを探してるんですけどね、うん、結構ないんですよねバイクが。うんうんうん、ね,ねちょっと今探しながら歩いてまち,ちゃんと先までやば、ね。バイクバイい。そうだね前お正月の時もね一回ない時あったんだよね。あと、うん、にね着きました。 あレンタルバイクも、ね、なんかありそうですねちょっと聞いてみましょうかすごい綺麗なとこだねお庭がねめちゃくちゃ美しいです <laughs> ああ上なんだおおね綺麗ああどうもあ5分かー やったお部屋きました。たすすごいい綺麗だ。なな別荘みたいな素敵な雰囲気ですねね、そうだねク、うん、ーラーもついてて最高です。まですね。

ね、ちょっとフードコートみたいにな、ね、ってるところがあるんですけどす、ね、結構ねメインストリートのねあのメインビーチの近くにあるとこですう,うん、うん、前回のね来た時ね、うん、ここでよくあのパッタイを食べたものあ、うん、そうだねここをねすごい気に入ってて毎日来てたよねそうね、うんお風呂がね外に来てからね、うん、2回目ぐらいに来た島の、ね、そうだねううまだね初心者の時に来た感じです いやーそうかないと、ね、懐かしいですね。そうだね、うん、初心に戻った気持ちい,いですよ、ね、そうだね、うん、本当に YouTube なんてね始めたってさすごい下手くそなのね時だったからね,ね<ー>今日はねちょっとご飯食べてから島の中、うん、回ってみようかなと思ってそうね、うんうん、まずね近くのメインのベッジにちょっと行ってみようかそうだね来て,て、うんはい

整備されてるよね、綺麗に、うん、こちらがね、今もうすぐサイケオビーチのねえー、とエリアになってますね前もちじそうだねこの辺はね、こうお店も並んでたりしてありがとうあ,、ね、ありがとう日本語だよね、うん、話し分けてくれてね嬉しいね、うん、<laughs> さあ、海がね、ちょっと見えてきましたあっち行ってみる ああ海だ真っ青の海がね、見えてきましたああ綺麗ですあ,あ、真っ青あ,あ、もうね、見てるだけでね、癒されますね砂浜がね、ここ真っ白だねここね、すごいロングビーチになってていっぱい店が並んでますねあ,あ、いい感じで、みんなリラックスしてますメニューの前には、このホイッ そうで綺麗な海がね広がってますね。いや風も気持ちいいし最高だ。うん,うんいい感じ。ねパラソルがねいっぱい並んでて、の人がその下でねゆっくりしてるんですけどね。夜はね結構ここファイヤーショーとかもね有名なところなので、ちょっと後,後でまたね見に行きたい,いと。思なんか砂の形が芸術的だな。 タい水がね、あったかいねあったかいね入りたい、ね、なんか、山の上にいたときと全然違うねそうだね、真逆の世界だねなんて、すみちゃんでたの、うん、ここで、海岸で寝出てもする そすごいあそこから乗っていく人もいるんだね船にねそうだねどこ行くんだろう。ねえスピードボートでどっかにみんな荷物持ってるからあのもっと奥の方の宿に行くのかなもしかしたらね、うん、ありえる麗ねああきれだな、うん、みんなビーチサイドの道のとこ来たんだけど結構ねお店屋さんいっぱいあるんだねうん そうだね、夜結構ここで飲むんだろうな,なうんどこのホテルとか関係なしに入れる感じそうだね、うん、すごいね、充実してるな飲み物とか飲んでもつる <music> 服もね、すごい一本売ってますね 水か、ね、可愛いのいっぱいあってるバイクね、うん、借りることができました無事によかった、ね、そうだねちょっとね今の時期に、ね、ハイシーズンだから高いらしいんだけどうん、はあ、まあまあしょうがない,そ,ないそれでは、うん、探検してまりますか行ってみましょう、うん

さっきのビーチと繋がってんのかな。すごい、いい感じ、女神様がね、いますね。 あ、ああ、こここに貝がいいっぱいね,ねあこれヒラみたいいままあ、ランコしいまあ、とうり、えー、もう完全にほら岩にに岩岩埋っっててるるじゃんあーほんとだ張り付硬そうだね。えー

なんか思い出してきちゃった。ね、<laughs> なんかおしゃれ。<laughs> 本当だ。<laughs> あいい雰囲気だ。あマッサな海が見えてきた。あいいね,いいねここ。やっぱりさ、うん、んなんかいつも新しいとこ行くのもいいけど、たまにはね同じところ来てみるのもいいね。そうだね いいねなんかねホームビーチに帰ってきた感じ安心、ね、さもう3年ぶりぐらいかそうだねああんか癒されるもう,こうなんか安心して楽しめる感じが最高ですね,いいねあーあ,<ー>まあいいわいいわやっぱりうんなんか海のね青さがねすごい綺麗だよここそうだねやっぱねシークレットビーチ感があってさそうだね人が少ないのでそうそうめちゃくちゃいい

わぁ<あ>ー入ってきたー今絶対バレてないってことだろうね、うん、見えるかなうん掴んでモグモグ食べてる目が目がちらっと出てるああれ出てきたなんかこれぐらいしかねみたいな今回、二泊3日、サメット島に滞在して海でゆっくり過ごすことができました、ね 皆さんもバンコクから近いビーチリゾートに行きたい時は是非サメット島に行ってみてくださいねそれではまた次回の動画でお会いしましょうまたね